ホリエモンに中身ないと言われたことに対してアンサーしないんですか。別にアンサーし、まあ、アンサーする必要が別に中身ないくて、なじゃあ中身あなたあるんですかって話だし、別にそれはいいんじゃないですか。人の自由ですからね。ホリエさんからしたら中身がないふうに見えたんじゃないですかね。うん、全然いいんじゃないですか。別にどう思われてもいいです。ホリエモンのツイートどう思いましたか。あ、そうですね、ホリエモンさんがですね、昨日一昨日になんか、誰かがね、ホリエさんに、ホリエさんそんなにね、なんかこうなんかやるビジネスやるんだったら、まあ、なんかそういう健康食品とか、 なんかこう食品とかをネットで売ればみたいな、通販で売ればみたいなことを、リプライかなんかしてたんですよね。それに対してホリエさんが、青汁みたいな稼ぎ方したくないみたいなこと書いてて、いや僕正直、なんかいちいちそれって言うことあるのかなってやっぱ思ったのが第一の感想なんですよね。まあこれ年齢の話をするとまあ仕方ないかもしれないんですけど、僕と堀江さんって二回りも離れてるんですよ。で僕で言うとね、まあ、今32になってしまったんで、まあ、中学生とかの人にを対して、あんな風になりたくないとか、なんで見えてみたいなことを言ってるようなもんなんで、いちいちそういうこと言わなくていいんじゃないかなって正直に思いました。これ率直な感想です。やっぱりその事件の時に、与沢さんは面識もないのに、まあ、あの人は復活するよって言ってくれたんですね。これまあいつも言ってる話で、ひろゆきさんはひろゆきさんで、あんなに炎上してしょうもない僕とコラボしてくれたんですよ。うん、今だったらね、まあ、もしかしたら、まあ、普通にコラボしてくれるぐらい僕も今本当に今足元に及ばないかもしれないけど、少しずつこうみんな見てくれるような発信力つきましたよ。当時の僕とかね絡むメリットってひろゆきさん本当ないですよ正直。別に YouTube もそんな登録いるわけじゃないし、世間的にも全く認められてないし、本も出す前だから、逆にひろゆきさんにとってリスクでしかないし、正直デメリットしかないと思います。はい、当時の僕はね。でもそれでも心よくね、まあ、パリまで行ってコラボしてくれて、やっぱそれってそういうのって嬉しいじゃないですか。なんかすごいあの時辛かったし、世間がバッシングしてくれてあんまり絡んでくれる人もいなかったんだけど、何も言わないですごく、まあ、人間として接してくれたぐらい言うとすげえ大げさなんだけど、やってくれたんで、これはすごい感謝してて、でも一方で堀江さんはっていうと、まあ、堀江さんとね、そのね、捕まる前日に会って、まあ、テレビ出れますかって聞いたんですよ。まあ、それはね、まあ、本人も書いたんですけど、僕は本当にあの事件思うことあったんだよ。まあ、これ後で話すんですけども、たかだか1億8000万であんな風になって、ふざけんなって気持ちがやっぱあったんですよ。まあ、実際僕はやってないって、やっぱあの時も思ってたし、うん、まあ別にそれはいいんですよね。やってやってないかになると言い訳みたいになっちゃうんで、まあ言わないんですけど、でも、そういう、そのね、それで僕が本当に、自分の伝えたいことを、まあ、こんだけ納税したし、あの事件はおかしいってことを言いたいからテレビ出ますかって相談したら、それをわざわざなんか青汁にテレビ出れましたって相談されて、バカだよねみたいなことを 言われたんですよね。その差なんだと思うんですよ。だから本当に大変にで落ちぶれて辛い人を、まあ、何も言わないでこう手を差し伸べてくれるか、それをネタにしてバカにする人、それが僕は堀江さんとひろゆきさんの決定的な差なんじゃないかなって思います。で実際見てくださいよ、あの時はね、確かにあの時は堀江さんの方が、正解だったかもしれない。あの時の青汁王子なんかと絡む方が間違ってたかもしれない。ひろゆきさんの方が少数派だったかもしれない。でもやっぱ人間って時間が経てば変わるし、その悔しさってバネになるじゃないですか。だからあれから僕もすごい努力しましたよ。めちゃくちゃ努力しましたよ。したらその結果やっぱこうやって発信できるようになった。だってこうやって言われるわけじゃないですか。言われるんですよこうやって。だって僕本当に思ってるから、別に自分の感想言ってるだけなんですけど、だからそういうことも考えれないのがなんか本当に人間力の差なんじゃないかなっていうのは正直に思いました。だから僕は堀江さんのことを昔すごく尊敬してたんですけど、なんか、まあ、結局、まあ、年を取って、ああいう風になっていくんだなって思うと、少し正直、まあ、尊敬してる部分があったからこそ、まあ、残念な気持ちになりましたね正直。うん、本当に残念な気持ちになって、さらにあのツイートで見た時に、誰かが突っ込んでたんですよね。堀江さんじゃそのマコナリさんのテックキャンプとかを宣伝するのがいい稼ぎ方なんですかみたいなことを、突っ込まれた時に案件ですって笑って返してたんですよ。いやだからそれ見て正直これは、まあ、あんまりなんだろうな、人のことを本当悪く言いたくないんですけど、ダセーなって思いましたね。だって青汁の稼ぎ方嫌だとかなんだかってはっきり言っといて、えお前案件やんのみたいな、あの実業家なのに案件やって稼いでどうやってんのみたいな、いい年してそれ恥ずかしくねって。あなたの賛否両論は。というわけで本日のゲストは堀江貴文さんでした。本日本当ありがとうございました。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 まあでも堀江さんってすげえ、ね、僕もこの間ねコラボさせてもらったんですけど、すげえピュアな人だと思うんですよね。うん、だからもしかしたら勘違いされやすいのかもしれないし、なんか少年みたいなところがあるなって思いました。それいい意味でですね。うん。